もこんにちは、芸人ゲルドです。よろしくお願いします。よいしょ。ういはい、ということで今日もポケモン動画撮っていきたいと思います。はい、今日は何を教えてくれるんですか、小池さん。自己紹介です。フライドチキンイワシャです。ニッサです。ジャパニーズコケです。今日は何を教えてくれるんですか、小池さん。はい、今回はですね、まあ、岩下からこれも聞かれております、はい、道具、うん、対戦で主に使われている道具の、はい、よく使われる対戦道具7選。お7選。はい、いや気づいたんですよ僕。お、何でしょう。ポケモンのバトルって、うん、道具で深みが増してる。いや道具で浅くなってる。嘘でしょ。道具があるからなんか、どっちも言えるんだよ。道具があるからなんかこの技よ、本当はただ弱いだけなんだけど、なんか一回耐えるから、うん、つるまいとかね、あ、はいはいはい、使えるようになる、ね、あれってそう、たすきがあるから使えるようになる、うん、まあ、ミミックの特性とかもありますけど、うん、そう。西さんが言いたいのはもう使われる道具が限られてるから、うん、その型とかも読みやすいとか、まあ、読みやすくはある。そう、うーん、そうっていうのが、使われる道具っていうのはかなり限られてきてるから、うん、こうね、深みもあるし浅さも感じたりする。あ、なるほど。こともあると思うんで、相手も理解すると読みやすくなってくる。あ、そうそうそう、あの読み合いをできるようにはなるね。はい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 、はい、なので、まあ、よく使われる道具の細かい効果を今日は説明していこうかなと。覚えておきたい、これは、はい、今ね、覚えとかないと、そう、やばい、うん、やばいやばいやばい、今後やばい、これ覚えてない、やばいやばいやばい、だからお前も配信俺見てるけど、マジでやばいことしてるからね。この後説明するけど。え、何？だからさ、対戦で同じものを持てないからさ。はい、ね、そうです。誰かがスカーフ持ってたら、もう他は持ってないわけ。持ってない。はいはいはい。そういうのも考えなきゃいけないよ。そう。相手のパーティーをパーって見たときに、うん、あ、こいつがスカーフ持ってそうで、こいつがハチマキ持ってそうで、はいはい、こいつがタスキ持ってそうでみたいな。そう。なんとなくある。そう。考えて選出しますか、ポケモンは。考えて今選出してない。見てください。そういうことです。死んでください。はい。ポケモンで。死にたくないでしょ。死にたくないでしょ。死にたくない。じゃあ覚えてこい。覚えたい。そう、覚えましょう。はい、スカーフ積んでるのにデューマイ打ってデューマイしか打てなくなったとかある？その通りですよ。これありましたもん。はい、やばいです。俺リスナーにはめられたんですよ。岩下さんデューマイ、岩下さんスカーフ持ってデューマイ打ってスピードなんか攻撃力上げてやりましょうやっつってやったら、なんかデューマイしか打てませんみたいな。来た来た来たって笑って WWW。 本当嫌なやつらですよ。本当に俺と同じことしてるじゃん。やってたんかい。やってた。やっぱそっち側の人間だった。でも今回ダイマックスで解除できるからね。そうなんですよ、らしいですね。はい、うん、まあ、ちょっと説明していきましょうか。はい、はい、お願いします。はい、じゃあよく使われる対戦道具7選ということで、はい、まず1つ目、はい、こだわりスカーフ。あ、こだわりスカーフね、言ったやつだ。ちょうど言ったやつでございますよ、うん、はいはいはい、こだわりスカーフなんですが、はい、持たせている、ポケモンの素早さが 1.5 倍になります。これはやばいよ。1.5 倍な、はい、あ、やばいんだ。これはやばいよ。だってやばいっすね。バンギは無理か、まあ、バンギならミミッキュとかあの辺は抜くでしょう。 61×1.5 なんで、96になる。うん、あ、ミミッキュギリ同速か。同速ですね、うん、30、そうですよね、ぐらいになる。うん、ぐらいになる。そう、すごいな、それは。すごいでしょ。いや、すごいすごいすごい、うん、ただし、こだわりと名の付いてるんで、最初に選択した技以外出せなくなります。ずーっとその試合そう出せなくなるんだけど、交代すると出せるようになる。そう、はあ、なるほど。こだわりリセットされる。そう、一回ポケモンをしまうと、モンスターボールにしまうとリセットされます。こだわりをなくしてしまう。そう、うん、それと、ダイマックスすると、スカーフ自体の効力がなくなります。 1.5 倍もなくなるし、技の固定もなくなる。あ、じゃあ素早さとかも速くない状態の素の、うん、そうポケモンのステータス。だからいろんな技も選べるようになるけど、うんうん、ダイマックスする前に何か技を選択して使いました。その後2ターン目にダイマックスして、ダイマックス終わるとその1ターン目に使った技しか使えなくなってる。またこだわり戻っちゃう。戻っちゃう。なるほど。戻すと治るけど、うん、ダイマックスでは治らない。治らないから切れるだけ。そうそう、切れるけど、あ、だから切れるから攻撃はできるようになる。そう、なるほどなるほど。っていうのがこだわり系だね。うん、こだわりと、あ、こだわりって名のついてるアイテムいっぱいありますけど、うん、基本的には一つの技しか出せなくなると。そう、なるほどなるほど、はい、これがまず一つ目、こだわりスカーフ。まあ、素早さ上げるのは大正義ですから、うん、強いですからね。まあ、素早さよね、はい、素早さが高いのは、はい、で、2番目、うん、こだわりハチマキ。ハチマキ、そう、ハチマキはまあこだわりなので同じ、ものしか使えなくなるんですけど、さっきと一緒ね。そう、物理技の攻撃力が1.5 倍になります。なるほど。そう、
これ強いです、まあ、じゃあ何かを尖らせるものがこだわりなんとかみたいなことなんですかね。そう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 、あとこだわり何あるよ岩下。こだわりスカーフと、と、うん、こだわりチョッキ。あ、こだわりチョッキ、はいはいはい、こだわりメット、こだわりメット、あ、いいね、お全部揃ってきて、全部揃ってきてる、あとこ足りないよこだわりズボン、あ、こだわりズボンね、ズボン、うん、こだわりポロシャツこだわりリストバンドだ、チャリもあるじゃないですか、こだわり、こだわり自転車、こだわり自転車ポケモンに乗せポケモンに乗せてこだわりチャリあるんじゃないですかこれこだわり持たせてるポケモンに、ポケモンに持たせてこれちょ遅くなるんじゃないですかやっぱ遅くなるんじゃないですかねこだわりスカーフ、こだわりハチマキ、こだわりメガネ、メガネ、あ、メガネがある、うん、そう、ただメガネ今ちょっと使われてないんで、え、ちょっと待って、チョッキもないの、ないの、そう他のチョッキはあるんだけどね、ただ今回出てもないから、ね、自転車もないです、自転車もない、自転車もね、自転車もね、うん、そう、ないですよ、そりゃ、はい、で、まあ1番目がスカーフで、2番目がこだわりハチマキ、はいはいはい、はい、まあ物理攻撃力が 1.5 倍になるけど同じ技しか出せなくなるよと、うんうんうん、いうのが2番目です、はい、で、3番目、命の玉、命の玉ね、これはね、いつから追加された、命の玉いつでしょうね、これルビサファとかなかったと思うんだけどな、あったかな、いやいつだろうな、そこまではちょっとわかんないですけど、ルビサファ多分ないっすよね、うん、そう、俺もね、これを本作初めて見つけて、あー、なるほど、こんなあんだっていう玉ね、うん、ブラックホワイトにあったと思うんだけど、どうだったかちょっと詳しくはね、わかんないですけど、はい、まあ、ミミッキュがほぼほぼ持ってます、最近のミミッキュはね、はい、持ってますね、なるほど、ほぼほぼ持ってる、ドラパルトとかにもたまに持たせてる人いるんですけど、うん、持たせると、ポケモンで持たせると技の威力が全部 1.3 倍になります、え、特攻も攻撃も、何の技も、1.3 倍なんだけど、攻撃をするたびに最大 HP の10分の1が減ってきます、いや、10分の1ぐらいだったら全然、まあまあそうだけど、上げてもいい、結構ダメージ、まあまあ 1.3 倍になると思えばね、うん、リスクリターン考えればまあ大きいですよと、ただ10分の1って数字なかなかポケモンで出てこないからね、確かにそうですね、だいたい8分の1とか16分の1とかなんだけど、うん、そうそうそう、10分の1努力値とかも8の倍数とかさ、そうそう、はいはいはい、出てきたりするんだけど、これはもう10分の1でございます、うん、10分の1でもまあ強いから入れるっていう、うん、だいたいそのなんかあれなんですかね、どんどんパーティーを一匹で抜こうとするようなポケモンとかにつけるのがいいんですかね、うん、そうだね、攻撃力が元から低いやつにつけたりするたりするかな、まあでも、うん、難しいな、基本的には高いのにつけるよ、そうですね、まあ、高いのを伸ばすためにつけるみたいな、うんうんうん、なるほどなるほど、でこれはですね、命の玉は変化技、例えば剣の舞とか砂かけとかですよ、例えばそういう変化技、攻撃技以外を使った時と、ですね、特性力づくのポケモンが、命の玉で攻撃したときは、HP 減りません、え、変化技も減らないし、力づくって特性を持ってる人は命の玉では HP 減らない、 1.3 倍の効果だけしか 乗らないよというお得、そう、うん、お得、これはもう書いてないでしょうね、多分、あ、この感じ、今の感じ、力づくには書いてあるけど、あ、書いてる、うんうん、あの命の玉の説明には書いてない、うん、で、これまあまあめちゃくちゃ持ってる、ミミックがほぼ持ってると思うんです、うん、まあつけてるイメージありますね、はい、で次が、はいはいはい、食べ残し、食べ残しはね、うん、分かる、分かります、おう、効果教えて、攻撃し終わった後に一旦休憩挟むってことですよね、カロリーメイトで、まあ、そういうことだね要はカロリーメイトちょっと小腹ねでそれでちょっと体力回復するみたいな、そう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 、でもどんぐらい体力回復するとか分かんないです、まあそうだ、予想は予想、うん、なんとなく使ってたら分かるでしょ、いや結構いくのよねあれ、ああ、なるほどね、6分の1 嘘です、嘘です、嘘です、真面目に答えよ、嘘です、なんか変な出てきたら6っていうね、あんまなかったよね今まで、あの今西さんがマジで答えよって言ったけどマジで答えたんだけど頑張ったよな、頑張ったんだけどな、そうだろ、頑張った、使ってるでしょ、え、使ってます、8分の1いや、もっと置いて、もっと、違う、16分の1ですよ、16分の1で、そう、あ、16分の1で、え、そんな、いや、本当にちょっとや、あれ、え、ちょっとっすかね、うん、体力が最大 HP の16分の1だから体力多いのも持たせてるでしょ、なんか、なんか、俺自分のやつには渡してないですけど、な、敵のナットレイが、あ、持ってるね、なんか持ってて、ね、そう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 、めっちゃ回復するんですよね、そうそう、まあ、これあのナットレイがよく持ってたりする耐久ポケモンが持ってたりするんで今結構流行ってるというか、まあ、まあほぼ持ってます、誰かしら、まあ、まあデメリットないですもんね、デメリットない、うん、そう、ただ回復するだけ、そう、
持たせるとターン終了時に最大 HP の 16%、 16分の1ずつ回復していって、うん、っていうことです。もう毎ターンもうただそれだけってことですね。持たせ毒、もう持たせ毒だけで、これはもうそのさっきも言ったナットレイが持ってることが多いし、ナットレイがもう大体パーティーに入ってるんで、うん、はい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 、はい、で、まあ、食べ残しかなり使われていると。これが4つ目、これはよく見ますね、はい、あと3だよ、あと 3？ そう、じゃあ5つ目、気合のたすき。はい、気合のたすき ね、はい、たすきね、これはもう分かりやすい。もうね、たすきはもうめちゃくちゃ強いですからね。だからもうこれをやっぱ、うん、これでやっぱそのポケモンバトルってのは結構環境変わったんじゃないかなっていうのは思いますよね。はぁって一番なるね。そうですね、うん、かる。いやってダメか、うん、お前助けもくれかって、わかるな、マジか、助けかなって、ね、うん、助けの説明します、気合の助けを持たせたポケモンは HP 満タンの時から瀕死状態のダメージ、まあ、一撃だね、一撃でバーンってやる、うん、一撃死の攻撃、一撃死というか一撃で体力がなくなるであろうダメージを食らうと HP が必ず1残ります。ピッて止まります、はい、はいはいはい、だから準備期間ができると。ああそう、そういうことですよね。もう体力満タンの状態だったら確定で一回行動できますよと、はいはいはい、いう権利が与えられる道具です。まあ、耐久がなくて高火力のポケモンを必ず一回攻撃させて相手一発を落としたいとか、なんか特殊なことしたいっていうポケモンが持ってることが多いです、うん、なんかミミッキュになれるやつ。ああそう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 、っていうイメージですよね。まあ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 、そう、うん、イメージは。でこれなんですけど、まあ、めっちゃ強いじゃんって感じなんですけど、さっきも言った通り HP が満タンの時にしか発動しません。ほうほう、砂嵐とか、あそう、砂嵐強いんですよね。そう、ちょっとダメージ、あられとか、うんうん、ステルスロックとかでちょっとでもダメージ持ってるともうただのポケモンです。それはもう、はいはいはい、持ち物持ってないポケモン。そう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 、まあ、結構その環境によっては腐りやすいというか、うん、ああそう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 、ちょっとメタられやすい、メタられやすい、あと連続攻撃も通っちゃう。そうですね、これ大事。あ、大事、連続攻撃、うん、ドラゴンアローとか今流行ってるドラゴン、あ2回ね、そう、ターンターン、なるほど、あれ1回で1回攻撃した判定になるんですね。そう、はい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 、なんで、そういうのにも気をつけなければいけないけれども、まあ使いようによってはというか、まあほぼほぼどんなパーティーにも入ってますね、うん、入ってるんですよ、入ってます、うん、はい、それが、5つ目のキアのタスキ、キアのタスキ、はい、あと2つ、じゃあ6つ目、はい、弱点保険、弱点保険、最近見ますね、弱点保険、そう、弱保と言われるやつですけども、これも最近追加されたやつかな、弱保、弱保、これね、全く知らないの、まあ、流行ってる、よく使われる道具7000って、そのよく使われてるポケモンがいるからここに入ってるんだけど、今の環境下で言うとってことですね。そうそう、じゃあ効果説明していきます、はい、弱点保険を持たせたポケモンが弱点を突かれた時、効果抜群の攻撃を食らった時に一度だけ攻撃と特攻を2段階上昇させます。これは強いね、めっちゃ強いです。どっちも2倍にする、はい、これめっちゃ強いでしょ。さっき教えた、前の動画で教えた、攻撃ランクを2段階上昇させます、特攻と攻撃を。これは強い、つるまいだ。そうそう、つるまいと、なんだ、瞑想、瞑想だっけ、わらだ、わらだ首、うん、2段階上げるってすごいな。いやすごいでしょ。でこれを持ってよく持っているポケモンっていうのが、バンギラス、うそ、そう、ギルガルド代表例がね、サラサライバー持たしてる、サラサライバー持たしちゃってるよ俺俺サラサライは俺リスナーからもらったんだから、岩下さんサラサライはいいですよっつって、また嘘つかれたぜ。いや嘘はつかれてない、今の環境に合ってるんだよ。バンギラスの確かに防御高くて砂嵐で特防も 1.5 倍、こいつ3回ぐらい耐えるんですよでしょ、毎回攻撃を。弱点食らったらさらに攻撃も上がっちゃうから、耐えつつとんでもねえ攻撃与えるよと。うわー、持たせよ。ギルガルドも同じ、ギルガルドも一緒。そう、そう、あ、格闘とかさ、はいはいはい、いろんなものが入るから、いわくなのに耐えるし攻撃力高いんかいっていう。でダイマックス打ったらより HP も多くなるから、今回のダイマックスすごく相性のいい、相性いいね、相性いいですね、より、ね、HP 高いのめっちゃ相性いい、ね、そうですね、うん、その方ちょっと作ろう、うん、いいですよ、いいじゃない、使ってください、うん、これが6つ目、はい、弱点保険、うん、7つ目、はい、木の実、木の実系ね、はい、これはもう本当にどのパーティーでも一人持ってるかなって感じのアイテムだ ね。これも、まあ、バンギラスとかナットレイが持ってることが多いんですね。バンギー、そう、まあ、耐久が多いポケモンがより耐久性が上がると思ってくれて構いません。
ほうほう、まあ、どういうことかっていうと耐久指数みたいなのがあるんですよ。あのそのどれぐらい攻撃を耐えるかなっていうその数字があるんですけど、ポケモンには、ほうほう、木の実ありきで書かれたりします。だから木の実があるとすんげー耐久してくるっていう数字になります。ほうほう、そう、木の実もいっぱいあるんで、はいはい、代表的なのを何個か説明していきます、うん、はい、まず体力を回復するものと状態異常を回復する2つが基本的に対戦で使われます。体力を回復する、代表的なもの2つが、お盆の実。あ、お盆の実聞きますね。そう、最初からあるんじゃない、金銀とか。あれですよね、お盆ね、うん、金銀とかからあるんだ。お盆ある、これがですね、持たせると持たせたポケモンの HP が半分以下になった時、うん、はいはいはい、止まんなきゃダメよ、うん、もう取り過ぎちゃった。半分以下になった時勝手に実を食べて、体力の最大 HP の4分の1回復します。4分の1か、うん、25% だね。これも大きいよ。まあまあまあ大きいですね。めっちゃ大きい、うん、でこれがまず1つ回復系、はいはいはい、でもう1つが何個かあるんですけど、ね、例えばイアの実とか、フィラの実とかいうのがあったりするんだけど、これが味によって合う合わないポケモンがあるんで、そこは調べてほしいんですけど、あの、ね、ポケモンね、性格で決まってんだ。その苦手な実と好きな実が、まあ、苦手な実だけか、はい、決まってんのは、うん、で、この実たちがですね、何種類かあるんですけども、持たせたポケモンの体力が4分の1、うん、ギリギリだ。そう、4分の1以下になった時に、勝手に食べ始めて戦闘中に、体力の半分回復し、最大 HP の半分回復する、うん、これが発動しちゃった。お盆もそうなんだけど、バンギマジで落ちないから。まあだってバンギの2分の1って、うん、技2個ぐらい、そうよ、うん、ありますよね、役はーってなる。そう、まあ、あとこいつ削んなきゃいけないって、うん、それぐらい強力。それでダイマックスとかけると、うん、もう本当っすよね。やばい、もう確かに、うん、HP って正義だな、そう考えると。そう、うん、そう。でそしてもう一つが、うん、状態異常を直すやつ。はい、まあ、例えば代表的なのがカゴの実、眠り状態を回復する、眠カゴって言われるコンボとかね、眠るっていう、技を使ったカビゴンが、もう次のターンカゴの実でもう即時行動できるとか、そういう状態異常を直す実も。どうあれ岩下どこ見てる。どこ見てた今。すいません、うん、独自のこと考えてて話聞いてなかった。全然話聞かれてない。何に使えるかなって自分で考えちゃった。なるほど、そうそうそう、マジでこう、そう、そしたら気づいたら小池さんが俺になんか疑問投げかけてきて、えっ、びっくりした。今眠り状態を、はいはいはい、強制的に解くことができる、うん、ほうほうほう、うん、眠かごとか言われるコンボとか、うん、あとよく見るのは火傷になった時に自分で直すチーゴの実、うん、チーゴの実。そう、もう火傷はさっきも言った通り物理攻撃、まあ、物理が半減ですからね。そう、これはもう絶対かかりたくないからっていうんでギャラドスとかに入れてる人はたまにいます。はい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 、まあ、こういうのが基本的な木の実かな。まあ、他にもねいっぱいあるんで、あの毒状態直すとか、まあ、かなり、ピーキーな実とかもあるんですけど、まあ、木の実全般として覚えておいていただければなと思います。なるほど。でも、はい、まあ、ランクマッチで例えばやけどが大流行りしたら、もうそのなんかチーゴの実が流行ったりするんじゃない。猛威を振るうわけでしょ、うん、いやこれは覚えててよかった。ちょっともう今回で僕は完璧に覚えました。じゃあ7選言ってみましょうか。7選、7個出してみよう。7、ちょっともう7個出すんですか、うん、いや言ってみ。はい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 、木の実ね、まず、うん、木の実最後に出てるやつ。今近いやつからね、近い順から戻って、ね、チーゴの実でしょ。いや木の実7選じゃない。木の実7選じゃなくて実ね、はい、木の実、命の玉、おい、食べ残し。おい、いいね、いいね、7個言った今日本当に。こだわりスカーフ。おい、いいよ。こだわりもう一個あったな。こだわりのたすき。おい、いいね、うん、こだわりのたすきじゃない。こだわりじゃねえ。あぶねえ、騙されてもらった。なんすか、たすきってありましたよね。たすきで許してくださいよ、今回は。今回はたすきで許してください、お願いします。まあまあいいね、たすきで、はい、たすき、気合のたすきね、気合のたすき、そうですね。こだわりもう一個あったな。こだわりシリーズね。こだわりシリーズ。今5個です、今5個。あと2個ね。こだわり。うわ、ボケなきゃよかったぜ。
ボケる自転車がもう一回出てくると思う一生いなくなるんだよこだわり自転車がずっと頭の中にあるじゃん自分のボケのせいでねくっそあるある、うん、こだわりパこだわりパーカーこだわりパーカーこだわりパーカーないよこだわりパーカーですよパパパじゃないですパじゃないパ飲んでねなんでパじゃないのにパって言うの岩下パンティー好きだからパンティこだわりパンティーって言ってくれるかなと思ったこだわってるなーってなんだこだわりメガネあー違うそっちじゃないメガネはねまあ使われまあちょろちょろ使われはするけ ど、ねうん、よくは使われてこだわりチョッキ違う何やつから言ってくのよこだわりブーツ弱点保険奇跡の弱点奇跡の弱点保険いきました弱点保険だ弱点保険そうだ弱点保険だじゃあこだわりシリーズあと1個出そうこだわり何出したのよしこだわりブーツと違う違う違う正解正解のこだわりスカーフですスカーフですこだわり攻撃上げるやつじゃなかったでしたっけそうそうそう首から上だよ首から上、うん、首から上スカーフ首だろスカーフもう一個も首から上あ首から上、うん、メガネじゃないじゃないあそうかそうかもっと上よもっと上もっと上もっと上こだわりメット違う違う違うそれもないやつ出したそれボケのやつだよメット違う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 こだわり頭おでここだわりハチマキだこの7つ素晴らしい、はい、覚えたんじゃない覚えたうん、うんよく俺あそこでよく弱点保険出しましたね。本当よ。マジで。もう大逆転。出てこなかった大逆転。大逆転よ。じゃあ整理すると、スカーフハチマキ、命の玉食べ残し、気合の助け木の実弱点保険。うん。この7つで。まあこの辺はまあよく使われる。そう。でこれを覚えとけばまあ大体いいと。ロックパーティーで同じ道具を持てないから、うん、今言った7つ絶対に誰か持ってると思ってもらっていい。うん、はい、はい。3つは入ってるかな。3つ入って、うん、あ、それで出てくるポケモンの3つ。なるほどなるほど。うん。そう。と思っていいと思う。いやーこれはちょっと勉強になりました、うん、ね。もう一回言えるように頑張っておきますわ。ここで慣れていきます、ね。まあ言えなくても、うん、あこんなの持ってそうだっていうのを覚えときゃいいんだよ。そうそうそう。こいつたあの1残るやつ持ってそうだなみたいな。はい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 。それだけでもね、だいぶその変わってくるよ。はい。なるほど。うん、はいはい、ということで今日はね、動画の説明しましたけども、うん、はい、またこれからもポケモンの動画上げていきますので、はい、ぜひチャンネル登録、高評価の方よろしくお願いします。お願いします。それではまた、さよなら。さよなら。